レトラック野郎斉藤商店斉藤京子さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。愛嬌あれば何でも乗り越えれる全国のドッグランを制覇する旅に出られてる。出てるの。全国ドッグラン巡りの旅。あ、それも面白いですね。本当にね、うん、いろんな人の力借りて、うん、この車仕上げさせてもらってるんですよ。あ、そうなんですか。じゃあ今回はあの感謝の動画です。はい、そうです。はい、皆様ありがとうございます。これがね、はい、ボディ屋さんの名前なんですよ。 SDK 工業って言って宮城県にあるんですよね。宮城県にあるんですね。ここはだから夜になるとバーって光るんですよ、うん、綺麗に。じゃあここもアンドンになってるってことですね。そうですね、うん、めちゃくちゃ凝って作られてますよね。はい、こちらリア部分なんですけど、リア部分はね、これうわめちゃくちゃ綺麗な絵ですねこれあ、綺麗ですよ ね暑くていやごめんなさい、岡山暑いんです、ごめんなさい東北人溶けちゃってたちょっとこの辺から脳みそ出てないですいや大丈夫です、大丈夫です、まだ大丈夫ですすいません、すいません、はい、はい、でこちらの絵なんですけども、うんうん、愛嬌満載三陸のおてんば娘って書かれてババアだけどね社長、違う、これおてんばばあにしようかなと思ったけど、いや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 、ちょっと、まあそこまでやんなくてもいいかと思って。いや、です、ね、まいいから、もうそこほら、もうなんかこう詰まってるからなんかこう、ピピピピピピですみたいなね。いや、ピチピチです。無理をするなって言いたくなるからいいのいいの、そう、だからまあそういう感じね、うん、あ、なるほどですね、はい、で、こちらはどちらで描かれた絵なんですか。これは、はい、もうあの石巻にね、はい、白金社っていうこの、はい、わかります？わかります、わかります。看板屋さんがあって、めちゃめちゃいいんですよね。そこの絵、この絵を描いたりとかしてくださってるのが、この熊谷さんっていう方がいらっしゃって、はい、熊谷美工って呼ぶんですけど、はい、この熊谷さんに描いてもらったんですよ。そうだから私はあえて白金社じゃなくて熊谷美工って書いてねってお願いして。あ、そうそう、皆さん多分白金社って書いてる方が多いのかな。入ってますね、うん、でしょ、うんうんうん、私はあえてそこはもう熊谷さんに書いてもらったんで熊谷美工でお願いしますってことで。そういうことだったんです、うん、なんか白金さんっぽいなと思ってたんですけど、そのままですよねそのままですよね。でも書いてくれた方のってことですね。そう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 です、そういう思いもあるんですね、うん、で、あれなんで戦闘機運んでるんですか。戦闘機って言えば戦闘機なんだけどさ、ブルーインパルスのつもりなの、はい、あ失礼しましたやっちゃった僕まだやっちゃった。あ、これまあな、熊谷さんもちょっとブルーインパルスにこう見して書いてくれるとよかったんだけどね熊谷さんね、まあ、熊谷さん YouTube 見ないからな。これは僕が悪いっす。そうだよね、これは僕が悪いっす。キャッチが悪い。これは僕が悪いっす。ブルーインパルス、そう、ブルーインパルス、ブルーインパルス、そう、松島上に飛んでるでしょ、いっぱい、はい、飛んでますね、あれ、そう、あれを書かれてる。そう、見て、スモーク見て、はいはいはい、読める、なんて書いてるんですかあれ。ダイアナって書いてるの。あ、ダイアナって書いてるの。そう、そう、スモークでダイアナって書いてもらって、はい、ダイアナとは、はい、私じゃなくてこの車の名前で、はい、あ、お車の名前がダイアナっていうんですか。冷凍機がメアリーちゃんって言うんですよ。メアリーちゃんと、あれ何でも名前付けの好きで。あー、そういうことですね。乗用車にも名前付いてるんですよ。え、乗用車名前どんな名前に。アルちゃん。アルちゃん、同じアルファードなんでアルちゃん。あ、そういうことですねいや、もうあの、ちゃんとそのお名前をつけて、その車自体にも愛着を。そう、もうなんか生きてると思ってるんですよ、うんうん、だからやっぱ分かるんですよ、エンジンかけて今日調子悪いね、なんかねっていう時もやっぱあるんで、車だって、うんうん、だからそうやって心の会話をしてるんですよ。あのさすがプロの ね、あの10年もやられてるあのドライバーさんだけど、なんか言い方変えれば年間って聞こえるけどね。いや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 、そんな僕悪いこと言ってないですからね僕今。だからさ、こう小指磨くときも、はいはい、ダイアナちゃん気持ちいい、気持ちいい、どこかゆい、ここここ、とかって言いながらやってんの。対応しながらなんですね、うん、多分洗車場で私を見た人はこいつバカじゃねえマジちょっと言っちゃってんだけど大丈夫って思うと思う。でも別にいいの、それはそれで、うん、私は私でやってるから、うんうん、楽しいの。我が道ってことですね。もちろん、うん、自分の道でも私が行きますよ。あ、はい、さすがです。はい、尊敬します姉さんも。はい、はい、ね、こちらテールなんですけど、テールはこれオイランさんのテールですか。そうなんです、やっぱりここにもオイランが来ると。オイランさんがさすがですね。来るとね、オイランさんの丸型がこれ4連、はい、4連で、ね、はい、ね、ついているって感じなんですね、うん、でこちらのリアバンパーなんですけど、リアバンパーもこれかっこよくね、はい、磨きで作られてますけども、うん、これはどちらで
綺麗に作成された。これも STK 工業さんですよ。ボディ屋さんですよ、うちの車は全部。ああ、そうですね。そうそうそう。むちゃくちゃ細かいですよ。ここのリップの部分とかの出面とかも綺麗だし。うん、ああ、そこね。丸とかもむちゃくちゃ綺麗ですよ。ですよね。実は、はい、実は、はい、これ3分割されてて。3分割なんですね。この冬にね、はい、私止まってんだけど、はい、車が動いてんだよね。なんで、はい、と思ったら、こういう坂道で、はい、要はズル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 ドーンって行っちゃったんですよ、実を言うと。あこれ初公開だけど、ケツ滑ってボッコリやっちゃったんですよ、はい、こっちにコンクリのなんかがあって。マジっすか、やっちゃったんですね。そうだから、そういう時に一歩丸ごとだとすごいお金かかるけど、はい、三分割なんでここだけ交換してもらったんですよ。あそういうことですね、うん、じゃあこれこことこことここで分かれるようになってるんですね。ボディ屋の社長さんが、はい、そういうこともあろうと思って三分割にしときましたんでって言われて。さすがですね。さすがそういうやっぱ、ね、アイデアがやっぱすごいですよね。素人とは違うんですよやっぱ。あやっぱそういったアイデアを持たれてて、うん、しかもこっそりとやってくれてた、うん、そうなんですよ。めちゃめちゃ優しいじゃないですか。そうですよね。だって社長よかったね。で見て、はいはい、ここにもあるんです。あ本当だ本当だ、斉藤商店、斉藤商店って入ってるじゃないですか。しつこいぐらいにね。そうでも左右にあの、看板も入れられてて。そうそうそう、何を入れようと思ったら、まあね、まあ、これが一番ベストかなって。やっぱ屋号をバチッと入れてた方が。そう、うんうんうん、そう、まあしつこいぐらいに丸今日あるけどね。いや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 、丸今日あるしね。あの一発で京子姉さんやってもうすぐ分かりますから、これだと嬉しいよね。ね、みんな気づいてさ手振ってくれたりとかしてくれれば本当嬉しいよ。いやですね、うん、なんか皆さんにね、なんかね嬉しい。ラッパ鳴らしてください、ね、はいお願いします。姉さんや言うて、イエーイってね。ばあさんやでもいいし何でもいいけど。いやいやあかんです、うん、あこれね、はいはい、ガラス屋さんなの私の。さっき気づかなかった。分かんないか。どこっすか、どこっすか。ガラスが普通のガラスと違うんだよ、私のやつ。見えないんだよ中が本当は。あ、そうなんだ。やっぱ車高ガラスっていうのかな。はいはいはい、うん、まあ一応まあ車検通るからいいやつなんだけど、うん、ほんで手振っても気づいてもらえないぐらい。あただ止まってる時にこうやって見りゃ見えるのかもしれないけど、うん、走ってるとこすれ違えば分かる。あ全然違うんです。全然もう無視って言われて、いやいや今手振ったからって言うんだけど、うん、そういう風に言われちゃうぐらい中が見えなくて、はい、だからすれ違う時には身を乗り出して。マジっすか。え、そんなに見えないんですね。見えないって言われる。そんなじゃガラスを入れられてるんですね。そうそうそう、もうガラス屋さんのステッカーで。こちらで、うん、グラスマイスター。ガラスマイスターどっちだっけね、忘れちゃったけど。社長が小林さんって言ってコバコンって言ってて、はい、会社の名前はどうでもいいんですよ。だからコバコン、コバコンって言ってるから。コバコンのガラスを入れてるってことなんです。そういうこと、そういうこと。こちら の、ね、あのプレートだったりとかもね、はい、あのものすごく気になったんですけど、うん、はい、笑って許してって書いてるよ。何でもない愛嬌で笑って許してもらえればっていう。あそういうことなんですね。許されなかったとしてもとりあえず笑っとけみたいな。あ とりあえずもう愛嬌でもう笑っとけいいんだと。そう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 、だからもうババの振りでもしてて , 笑ってるぐらいがいいですよ。いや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 、これね、うん、はい、三陸水産女学院って言って、はいはい、あの私が考えたんじゃないですよこれ。実は箱にも入ってるけど、はい、入ってますよね大阪の、はい、まあ、あの無線やってたんですよ昔ね、はい、無線のメンバーさんで大阪の方が、ね、この三陸水産女学院ってこれいいと思わんって言って作ってくれて、はい、プレゼントでね、はい、えマジでいいのと思ったらこの言葉が気に入っちゃって、はい、これさ箱にも入れていいね、純白ちゃん考えてくれたやつ箱に入れさせてもらうよって言って、はい、箱に大きく入れさせてもらったんですよ。あそうなんですか。その彼がこの言葉の生みの親、はい、ああ、うん、そうなんですね。ちらっと名前言ったけど純白ボーイさんっつってね、はい、無線のコールなんだけど、はい、うん、だ純白ちゃんって呼んでるんだけど。ああそうだったんですね。やっぱそういろんな看板とか作ってる方で、うん、まあ、運転手してるんだけどその方も、はい、やっぱみんなそうやってアイデアがすごいの。ああもう皆さんドライバーのたくさんの方々のアイディアがそう詰まってる感じの、うん、そう本当もうさすがだなと思うね、みんなそれぞれね、やっぱね、うん、と思ってね、なんか自分のであって自分のじゃないみたいな感じ。あそうなんですか、うん、だってなんかね、みんながいてくれたおかげでこれが出来上がってるから、はい、なんかこうこれ私のだぜとはやっぱ思わないよね。あみんなで作ってもらった
私の所有権みたいな。ああそういうことですね。ああわかりますわかります。そんな感じです。はい。そうなんですね。でもこれがほらさっき言ってたハードカバーと同じデザインで、はい、何気ここにも、はい、愛嬌一番。アトムスミレで真ん中に愛嬌一番。そうここ愛犬一番にしてくれればよかったんだけどね。あ確かに、ね、確かに愛犬一番ってね。愛犬のために車走らせてますもんね。そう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 。もうここにはもうほとんど犬のものしか入ってないですよ。あじゃあワンちゃんグッズがここに入ってるわけ。そうワンワンボックス。あワンワンボックスなんですね。じゃあこの中にあのドッグフードだったり。あ入ってる。あお水が入ってたりとかおやつがおやつバッグ入ってたりとか、はい、なかなか家に帰れないから、うんうん、そのたんびにホームセンター行って買うわけにもいかないんで、そうですね、ここにも蓄え。あそうだから私がパーキングに泊まってる間犬飼ってる人はこっそりこう来て、はい起きてこねえかなっつってパチンパチンって開けて持ってけば、はい、はい、泥棒の完成。はいはいはい、おめでとうございます。カットしましょうね。カットしましょうね。皆さん聞いてないことにしてくださいね。それだけはちょっとやめてほしいな。できればな。ダメですよ、そういうことしたらね。お願いしたいな。ダメですよ。うん。で、こちらね、冷凍機のところにもね、そう、オイラン。綺麗なオイラン書かれてますよね、これね。そう。これはエアブラシですか。エアブラシと自分の手のこの筆、はい、ちょっとごめんなさいアップしてもらっていい、ここ髪のこれ筆。うわすごい、これもその香川の新地工芸の看板屋の親父の仕業。はあ、すごいでしょ。本当だ、新地工芸に入ってる。そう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 、これステッカーじゃないからね。はあ、すごいですね、うん、香川ジャパンって書いてますね。粋な計らいでボディ屋さんの名前まで入れてくれたぐらいにしてね。ここにそういう親父なんだよ、顔はアンパンマンみたいな顔してんだけど、これ見てたら怒られるんだけど私。いや、多分大丈夫です。見てないことを祈りましょう。見てないでも見てもらうためにやってるんだよね。あ、ね、ね、そうでしょ、まあまあ、でも実際そうなんですよ。そうだよね。なんで皆さん、これを見ていただいて、あ、うん、これ僕知ってるわ、ここの人知ってるわと思ったら、その人にね、ぜひ見せてあげてください。はい、お願いします。なんかアンパンマンって言ってたよ。何って。電話かかってこないですか？大丈夫ですか？多分、うん、多分大丈夫じゃないかな。多分大丈夫じゃないかな。来ても、うん、そっか、はい、分かった、じゃあねーって切ればいい。そっか。ローラ風に。もうむちゃくちゃやもう。でこれ気がついたんですけど、はい、ここにヤンキーがいますね。そうなのそうなの、ね、ここにこれが本物。あこれが本物。そう本物。これをいつが鳴らしてる。そうこれワンワンフック。これワンワンフック。あっほんとだ、フェリーフックちゃうんですねこれね。ワンワンフックなんですね。ワンワンフック右と左に。あそうだからまあほらできればこういう端っこに止まった時にはもうこっち側につなげば危なくないでしょ。あなるほど。だから私こう端っこ取るのが好きなんだよね。そういうことだったんですね、うん、まあ、パーキングほら今最近車が多いからね。いや多いですね。なかなか好きなところには止まれないけれどもさ、うんうん、まあでもそのワンちゃんのことも考えて。そうなの、端っこが好きだしこういったものもつけてもらって、うん、つけてるってことなんですね。うんうん、には乗らないけどこれはワンワンフックがついてるってことなんですね。そうここにしかフックついてないんで、ここと反対側と。なるほどですね。はい、そうなんです。もうここから先行けないんでしょ。ちょっとねここから先行きたいんですけど、あの丸アンドやばいっすねっていう話とかちょっと言いたかったんですけど。いいよいいですか。いいよ。こちらのあのアンドンなんですけども、はい、アンドンはこれは、うん、これは同じ感じで新地さん。新地さんで、それも新地さんで、しかもこれホロで作ってるって感じなんですね。そうなんだね。文字のところと見てください、だってこれホロっすよ。本当だとかって今更から。いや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 。そうだね。まあちょっと縁が隠れて見えなくなってるけどね。ね。うん、そういったところもこだわって作られてる。そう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 。もしよろしければ、うん、車内をちょっとだけ見せてもらうことってできますか。でも犬だらけだよ。犬の生活感がたっぷりだけど。大丈夫です。あの怖い。どうしよう。怖いんだけど。すいません、うん、失礼します。うわめちゃめちゃ綺麗じゃないですか。全部貼られてるじゃないですか。生地はこれ桜なんですか。何なんだろうねこれね。カレンですか。カレーライス食べたい。そういえばあカレーライス腹減った。うん、後で食べてください。わかりました、食べます。そうなんです。マドンナ。
あ、マドンナ、マドンナかなっていう記事。あ、うん、マドンナですかね。そう、なんかいい記事ないかなと思って探してたら、うん、その石巻の友達が、ひょこさんこれよくねって見つけてくれて、はい、やっぱこれいいね、これねって言ってもこれにした。あ、でこれにされてってことなんですね。うん、もう、うん、私これに決めたと思って。あ、そうなんですね。で、うん、これ左右にはあれなんですね、よく見ると天井のところに、うん、あれはバスについてる蛍光灯というか、まあそうなんだろうね。あれバス用じゃないですかね、うん、多分ね。そうだよね、多分ね。で、真ん中には、シャンデリアがついてる感じ、うん、あと後ろには壁掛け、あ、壁掛けが2個ポンポンとついてるんですね、うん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 、うわ、めちゃめちゃいいじゃないですか。それこれも遊郭ですか。そう。あー、めっちゃいいですね。それも新地さんが作ってくれたやつ、はい、これも新地さんが、うん、めちゃめちゃ綺麗ですね。すごいよね。これ左右のヘッドのところにはスピーカーが、あ、うん、そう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 、ついてるって感じなんですね。なんだっけ、ロックフォードだっけ、なんだっけ、ロックフォードなんだっけ、なんかその、はい、あるよね、スピーカー。 あります、あります、ね、ロックフォード、はい。それで全部変えたの、うちの車の中。めちゃめちゃじゃあいい音するんじゃないですか。うん、寝台の下にウーファーが入ってて、はい、ただほら犬がびっくりするからあんまりウーファー鳴らせなくて。あー、そういうことですね。そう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 。ありがとうございます。なんか車内まで、ね、ちょっと貴重な車内まで見せて、ちょっと見られると思わなくて掃除しなかったんだよね。ですよね、ですよね、ごめんなさい、なんか見ちゃって申し訳ないです。すいません、ありがとうございます。はい、すいません、はい、本日ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。また岡山の方とか来られることとかあるんですか。来ますよ、来ますよ。あ、そうなんですね。うん、来る。ただ通り道、岡山は大体。あ、通り道なの。うん、九州行ったり広島行ったりの時に通るぐらいで、岡山にっていうのがないかな、はい、あー、そういうことですね。うんうん、大体トラックはドッグランの近くに止まってるから。そう、風呂の近くとかじゃなくてドッグランの近くに止まってるから。それがあのキーワードなんですね。そうなんです、ドッグランがキーワードです。そうなんです。すみません、本日ありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございます。ありがとうございます。はい、いかがだったでしょうかね。あの、むちゃくちゃ思いが詰まってますし、ワンちゃんが怖いです。このチャンネルがですね、面白かったなと思ったら高評価、グッドボタン、チャンネル登録をよろしくお願いします。また見てください。ほな。